通勤通学中の皆様、おはようございます。ドクターの世界時事ニュースのお時間です。さあ、本日はですね、Twitch からの話題になります。先日ですね、この Twitch のオフラインイベント、TwitchCon が開催されまして、これがですね、まあ、大変な炎上になってるんですね。この中では暴行騒ぎもあれば、女性専用のトーナメントでトランスジェンダーが優勝するなど、大変物議を醸しているんですね。そもそも、昨日ね、お伝えしましたが、ハサンパイカーのね、動物虐待の件もありまして、この炎上がもう止まらない状態となってしまっています。本日は一体何が起きているのか、詳しく見ていきたいと思います。この番組は海外のホットな時事ニュースをお届けします。通勤通学のともにちょうどいいチャンネルとなっていますので、ぜひチャンネル登録お願いします。さあ、それでは本題です。今回ですね、皆さんご存知のね、Twitch のオフラインイベントですね。こちら TwitchCon と言いますが、これがね、開催されました。この中ではね、様々なイベントが開催されたり、あと Twitch のね、インフルエンサーが来まして、そこでグリーティングできるなど、オフラインの交流イベントですよね。なんですが、これをきっかけにですね、現在大炎上しておりまして、Twitch がね、公式声明を出すという事態にまで発展しています。じゃあまずね、ちょっと順を追って見ていきますが、ちょうどね、昨日もお伝えしました、もうまさにこの流れですよね。こちら、このね、ハサンパイカーの一件、ここに見えております、カヤに電気ショックを与えて虐待しているんじゃないかと。で、これを指摘されたところ、嘘に嘘を重ねておりまして、この人ね、過激すぎてしょっちゅう炎上しているんですが、今回ね、そのストリーマー人生の中でも最大級の炎上してしまっていると。そして現在ね、こんな話も出てきておりまして、これね、何を言っているかというと、ここね、フリーカヤとありますが、つまりね、このカヤを解放するべきだと。このサブレディットがですね、なんと、1年前に経っていたというんですよ。つまり、このカヤに対する虐待は、少なくとも1年以上は続いているんじゃないかと。このように言われているんですね。しかし、このハサンパイカーは、どんなに過激な発言をしても、どんなに暴力を扇動しても、あからさまな動物虐待をしても、Twitch は決してね、この彼を追放することはありません。このようにしてですね、この Twitch の非常に偏ったモデレーション、これに対するこれまでのヘイトが、今回開催されました TwitchCon によって爆発したと。こういった状態だと思ってください。人気 Twitch ストリーマーエミルが、TwitchCon のグリーティング中に襲撃された。イベント主催者は混乱する会場でセキュリティ体制の強化に踏み切った。ストリーマーでコスプレイヤーのエミルが2025年のサンディエゴ TwitchCon の初日に行われたグリーティング中に襲われたと報じられている。オンライン上で拡散されている映像には男性の来場者がエミルに近づき、彼女の同意なしに体をつかみ、キスをしようとする様子が映されている。セキュリティ担当者がすぐに介入し、その男性を現場から排除。エミルは一時的にその場を離れたものの、その後戻ってセッションを続行した。この事件をきっかけに、ストリーマーの安全性をめぐる議論が再燃しており、多くの配信者がより強力な警備と観客管理の強化を求めている。Twitch は最初の声明で、この人物は即座に会場から退場させられ、プラットフォーム及び全てのイベントから無期限の追放処分を受けていると発表した。ということでですね、今回ね、大変燃えているのがこちらですね。この Twitch のね、配信者として知られております、エミルさんが、この TwitchCon でね、ファンと交流するために、これどうやらね、これをやらないといけないという契約があるようなんですが、グリーティングをしていたんですね。そうしますと、ここにね、一人の男性が近寄ってきまして、日本でもそういうのあるでしょう。暴行を受けてしまったと。これね、いきなりキスをされたということなんですね。で、一応ね、ここでは、この Twitch はね、即座にこの男を排除し、Twitch から永久バンにしたと、このように言われているんですが、これすごいですね。アカウント紐付けられているんですね。このように言われていたんですが、実際はですね、このエミル氏本人からその後、この Twitch はね、この犯人を30日のバンで済まそうとしていたと、このようなことが明らかになるんですね。そしてこのね、エミルさん陣営が、この Twitch に対応を迫った結果、永久バンになったと。このようなことが明かされるんですね。その前に警察に突き出せよって話なんですが、この Twitch はですね、警備の甘さを、この時点ではね、そこまで大きく捉えてなかったんですね。ちなみにね、犯人を突き飛ばしていた警備員いるでしょ。あれは Twitch の警備員じゃなくって、エミルさん本人が雇ったプライベートの警備員だそうです。で、さらにはですね、これね、エミルさん本人がその後暴露しているんですが、2年前もね、同様のことがあって、その時はね、自分に付きまとっていた男を、自身が雇った警備員が拘束したんだそうです。その警察が来るまでの間ね。するとですよ、この Twitch 側は、この男を掴んだとして、このエミルさんの雇った警備員を会場からバンにしたと。すごいでしょ。これがね、Twitch クオリティなんですね。このことからもですね、この TwitchCon の運営サイドはね、正常な判断力を持ち合わせていないということがよくわかるんじゃないかなと思います。これ現在ですね、本当に大炎上となっておりまして、Twitch がね、このような声明を出すことになります。TwitchCon に参加する全ての人々の安全は私たちの最優先事項です。昨日発生した有名ストリーマーに関わる事件におけるこの個人の行動は完全に容認できないものであり、極めて遺憾です。
これについては、セキュリティ手順に基づき、法執行機関とイベント警備が現場に常駐しており、即座に対応しました。また、被害を受けたクリエイターのチームと連携し、標準的な手続きに従って、法執行機関による調査にも引き続き協力しています。Twitch はハラスメントやコミュニティの安全安心を損なう行為を一切容認しません。というね、このような声明を出しました。非常にね、毅然とした対応しましたよ。このようなアピールをしたんですが、やっぱりね、これ、所詮 Twitch ですから、実情は全然そんなことになっていなかったということが、この後、すぐに明らかになります。現在ね、コミュニティノートもついておりまして、Twitch は当初、加害者をそのまま立ち去らせていた。エミルのマネージャーが強くそれを訴えるまで、拘束や対応は行われなかった。つまりその人物は一旦自由に会場を歩き回ることを許されていたということだ。さらに Twitch がその加害者に複数のバリケードやクリエイター専用のラインを通過させていたとも述べられている。これはエミル本人が自身の X で投稿した内容。彼女は当初の運営対応は不十分で、警備体制が甘かったとして Twitch の管理責任を強く批判している。私たちにとってクリエイターの皆さんが TwitchCon を楽しみ、安心して過ごせることは非常に重要です。今回の事件によってその体験が妨げられてしまったことを遺憾に思います。この下ね、アズマンさんいますね。この声明の真実性について明日議論するのを楽しみにしている。お前たちのセキュリティは一体どこにいるんだ？あの男を押しのけた警備員はエミル本人が雇った個人の警備員らしいじゃないか。TwitchCon のスタッフは一人もその場にいなかった。このご時世、ストリーマーとして現実世界で何かをすることがどれほど危険なのか分かっているのか。嘘をつくのはやめろ。お前たちはクリエイターの安全も、テロリストのプロパガンダも、暴力的な言説も、トランスや小児愛者も、動物虐待も気にしていない。お前たちは有害なプラットフォームだ。ハサンもお前たちのモデレーションチームも解雇されるべきだ。コミュニティの安全が心配だというならハサンを追い出せ。で、ここでね、ハサンの言葉引用しているんですが、ちょっとね、読めませんが、皆、信じろと、こういった内容ですね。さあ、それではですね、ここからガラリと話題変わりますが、これね、同じく TwitchCon からの話題になります。女性限定のフォートナイト選手権で男性ゲーマーが優勝賞金7万8000ドルを獲得。ザ・ミルクカップは本来女性のための場であるはずだった。大会の設立趣旨によれば、女性が e スポーツで成功するためのより多くの機会を提供すること、そしてプロフェッショナルな e スポーツを目指す女性たちのプラットフォームであることが掲げられていた。しかし、サンディエゴの TwitchCon で行われた今週末のチャンピオンシップを経て、この大会がもはや女性だけのものではなくなっていたことが明らかになった。ベイダーとして知られるトランスジェンダーを自認する男性が、これね、保守系の記事になりますので、こういった書き方になっています。つまりはトランスジェンダー女性ということですね。ベイダーとして知られるトランスジェンダー女性が、女性のパートナー、ニーナと組み、フォートナイト史上最大の女性限定大会で優勝し、賞金7万8000ドルを手にした。ということでですね、今回ね、大変物議を醸しているのがこちらですね。この TwitchCon の中で、フォートナイトのね、大会が開催されました。で、これはね、賞金の総額30万ドルと言われておりまして、それがね、こちらになるんですが、ここで優勝したのが、ベイダーとニーナのデュオで、賞金7万8000ドルを手にしたと。これね、1000万円以上なんで、すごいですね。なんですがですよ、このね、ベイダーと言われている選手、こちらですね。この方がですね、トランスジェンダーだったわけですよ。で、これはですね、2023年のやりとりから、ここね、もうほとんどポスト見えておりませんが、ここですね、はい。私は女性でありたいと望むようになったのを自分で選んだわけじゃない。自分でそう決めたことではないんだと。このように言っておりまして、つまりは、もともとね、中身は女性だったんだということで、こちらね、トランスジェンダーフラッグも掲げておりますが、トランスジェンダーということで間違いないようですね。ここね、7万8000ドル、やったぞとポストしています。で、こういった形でね、女子大会にトランスジェンダー女性が参加して優勝を奪っていくという話、最近ね、もうあまり聞かなくなったんですが、今回ね、何が特に問題視されているかと言いますと、このね、ザ・ミルクカップの趣旨なんですね。これはもともと、ディスコードが主催している大会なんですが、このファイナルがね、今回の TwitchCon で開催されました。でね、ここにあるんですが、ザ・ミルクカップの目的は、女性が e スポーツで成功するための、より多くの機会を提供することです。この大会は、女性が最高レベルで真剣に競い合い、実際に賞金をかけて戦うための場として作られました。ということでですね、これはね、ただの女子大会ではなく、この女性がね、e スポーツ界に参入する機会を提供すること。この目的で作られてるんですよ。こちらにもね、書かれているんですが、アメリカで開催される女性向け e スポーツとして史上最大の賞金総額をかけて、フォートナイトのトッププレイヤーたちが組むデュオがお互いに最後まで生き残りをかけて戦うことになる。ね。女性向け e スポーツとして史上最大の賞金総額だと。となると、ここにトランスジェンダーが参加して優勝してしまうと、
これは物議を醸すだろうなというのはなんとなくわかりますよね。ここにもね書かれてるんですよ。ここね、ゲーム業界で活躍する女性たちによって作られ、ゲーム業界で戦う女性たちのために設計された大会ですと。女性のふりをする男、お前は女性たちが努力して勝ち取ろうとしたトロフィーを奪ったんだ、情けない。こちらの方はね普通に祝福していますね。おめでとうと。なんですが、その下はね、お前はチートをしたんだ、女性限定の大会に男として出場して勝っても祝うことなんて何もない。また男が女子トーナメントで優勝した。この下もそうですね、チートだ、お前は男だと。ここね、コメントオフにした方がいいよと言っておりますが、こちらね、大会のアカウントは現在コメント欄閉じておりまして、案の定ね、引用は大変なことになってますよ。これが e スポーツの話だってことは分かってる。でも男性と女性のプロの間にはまだ大きなスキルの差がある。なのになんで彼女たちは生物学的男性が自分たちの世界に入ってくることを受け入れているんだ。これに関してはね、以前このチャンネルでも見ましたが、ダーツの件覚えてますか？トランスジェンダーがね、女子大会に参加し、そこに参加している女性たちがその試合をボイコットしたと。話題ですね。で、この時にダーツでね、男女差なんてあるのっていう話もあったんですが、これね、かなりあるということなんですね。あんなに筋力差関係なさそうに見えて、実際はね、体勢を維持する能力とか集中力とかね、あとね、この時に言われていたのが生理の有無ですね。男性にはこれがないんで、そもそも練習に費やせる時間も違うと。で、ゲームに関してはね、どのぐらいの差があるのかと思ってちょっとね、調べてみたんですが、筋力的なものでは全く差がないよと言ってるところもあるし、あとそもそもね、このゲームやコミュニティというのがまだね、やっぱり男性主体のものになっているので、そもそも女性にとってはそういった障壁があると。でもこれなんとなくわかるでしょ。やっぱりね、男の子の方が女の子よりも幼い頃からビデオゲームに触れてる時間って長そうじゃないですか。なんとなく想像できますよね。で、例えば女の子が大人になってね、ゲームコミュニティに入ろうとしても、そこでね、ハラスメントを受けたりなんだりすれば、やっぱり男性とはプレイする環境って変わってきてしまうわけですよ。だから何がどう影響するかわからないんですよね。そしてこちらの記事がすごくてですね、ミルクカップ2025決勝、女性を支援し e スポーツの未来を築く。でね、なんとですよ、ここ見てください。これね、この図が引用されてるんですね。これすごい話でしょ。Women of the Arena のメンバーであるスクイッドも、これもね、別の女性専用のフォートナイトの大会です。このメンバーであるスクイッドもインタビューで自身の考えを語っている。彼女はゲームは最も包括的で誰でもアクセスできるスポーツの一つだと述べた。そしてザ・ミルクカップのような大会で女性が男性選手と同じように認知され敬意を受けている姿を見るのは本当に励みになると話している。また平等と公平の違いについても言及し、その違いを象徴する強い印象を与えるイメージを引き合いに出して説明した。ということで、この記事ではですね、これ今回の2025年大会の記事ですからね、この大会の意義を説明するために、ここね、イコーリティ、これは平等です。そしてこちら、イクイティ、これは公平ですね。DI の E あるでしょ。これはこっちです。こちらじゃないですからね。DI の E は公平性の E。つまりこのミルクカップの趣旨というのはこちらにあると言っているんですね。でもね、こういった議論では、このチャンネルでもね、散々取り上げてきましたが、DI の欺瞞の件ですね。これに関してはね、再生リストの副知事ピックアップに、非常にね、重要な動画としてまとまっておりますので、よかったらね、ご覧になってください。この DI の掲げる包括性というのは、これがね、トランスジェンダーの問題になってしまうと、女性に対してのね、排除になってしまうんですよ。なので、この議論というのは非常にややこしいんですね。で、これをですね、この2025年になって、このイラストを使って肯定的に説明するというのは何でしょう。ちょっとね、タイムスリップしたような気分になってしまいますね。何年前の議論してるんだろうみたいな。はい、ということで本日はですね、先日開催されました TwitchCon2025。ここで起こりました騒動を2つほど見てまいりました。いかがだったでしょうか。この Twitch ですね、ここ数年、かなりヘイトというのを稼いでいたので、そもそもね、フォートナイトの大会というのは、もともと Discord のものではあるんですが、現在ね、こういった騒動を経て、それがね、爆発しているというような状況なのかなと思います。ひどいプラットフォームとして挙げられるのは最近ね、キックが多かったんですが、現在ね、この Twitch が史上最悪のプラットフォームと、このように言われていたりもしますね。現在ですね、CEO の発言も火に油を注ぐような状態になってしまっておりまして、ハさんの件についてもね、この周りのね、仲良しグループの人たちが一緒になって次々に燃えていくと、このような状況で、この騒動、まだまだ終わりが見えないような状況となっています。個人的にはね、カヤの件をとにかくなんとかしてもらいたいところですが、現在ね、こちらにもあるんですが、ウォールストリートジャーナルによると、Twitch の最大の課金者たちが以前ほどお金を使わなくなっており、また新規ユーザーの流入も減少しているという。さらに報道によれば、Twitch は年間収益20億ドル規模にもかかわらず赤字を出しているという。これは Amazon が、これ親会社ですね。Amazon が同社を2014年に約10億ドルで買収してから10年後の状況である。ね、スターウォーズみたいな話ですが、そのため社内では今年の秋
秋のレビュー後に再びレイオフが発表されるのではないかという不安が高まっている。Twitch はすでに2024年1月に全従業員の約 35% にあたる500人を解雇しており、今回の報道でさらに深刻な再編が予想されている。ということで現在ね、Twitch、経営的にもね、かなり困難になっているということで、こちらにもあるんですが、Amazon 内のね、ゾンビブランドになりつつあると。このように言われている状況なんですね。で、さらにはですよ、こちらで言われているんですが、このね、Twitch っていうのは、ボットでね、偽の視聴時間を稼いでいると、このように言われておりまして、これによりね、Netflix と同等の視聴時間を偽装していると、こんな話まで出ているんですね。ですので、現在のね、やることなすこと炎上しているというこの状況は、この Twitch にとってはですね、かなり痛い状況と、このように言っていいんじゃないでしょうか。皆さんはこれについて、どのように思われたでしょうか。ということで、本日の動画は以上になります。この動画良かったよと思っていただいた方、ぜひチャンネル登録、グッドボタンお願いします。それではまた、通勤通学中にお会いしましょう。